おととし、恵庭で建設中の倉庫の2階部分が崩落し、7人が重軽傷を負った事故で、作業所長ら4人が書類送検されました。この事故は、おととし7月11日、恵庭で建設中の大型倉庫の2階部分が崩れ、作業員7人が重軽傷を負ったものです。事故当時、2階の床部分にコンクリートを流し込む作業中でしたが、支柱などの配置が不適切で重みに耐えられず崩落したということです。警察は業務上の注意義務を怠ったとして、作業所長ら4人を昨日書類送検しました。4人とも容疑を認めているということです。